先週契約した和歌山県産の備長炭で炙った贅沢ハラミの味はどうだビ。この焼き加減、匂い、思わず食欲をそそられて力が。やけどは平気なんだ。どうしたビ、マグロマン、こっちにはまだロースもタンも残っているビ。このままでは。わあ、どうしよう、レンゲちゃん、マグロマンのピンチだよ。これフィッシュッシュ、そんなに心配しなくても大丈夫。私にはまだこれがある。パワーアップしたハラミ攻撃をなんとかしのぎ、渾身の必殺技を繰り出そうとするマグロマン。将軍の不敵な笑みの意味とは。
ここで CM なのよ。今日は珍しくいきなりマグロマンのピンチだったね。肉の鮮度じゃなく肉を焼く火の方を変えてくるとは思わなかったのよ。さと同じように動く。光る。震える。これで君もマグロマン。マグロマン変身ベルトセット。カミングスーン。この素敵商品欲しい。もう今すぐ欲しいのよさ。そういえば、マグロマンはいつも登場した瞬間から変身しています。というよりベルトなんてしてなかった気がするのよさ。
よし、サッチン！今日の放送が終わったら、変身ベルトについて早速リサーチしておくのよさ！うん、わかった。くらえ！トロ！トロ！ビー！く、臭いビー！生臭いビー！どうだ、筋の少ない腹髪部分のトロは格別だろう。確かに脂の乗った上質な部位。だがそれだけだび。それもそのはず、このトロはいつもの大間産クロマグロではなく、赤道近くで獲れたメバチマグロのものだびな。記録的な酷暑で海水温度が上昇し、漁獲高さえ激減しなければしなければ。
ビッビッビッビー、伊達に同じ技を何度も食らっているわけではないビイバっていうことじゃないけどね。くそ、ヒーローとしての力を得ても甲骨魚類である私では自然の力に勝てないのか。っていうか、マグロマンは魚じゃないわよね。足生えてるし。魚じゃないわよ。娘にまで突っ込まれるとはいい気味だび。CO2 さえ、 CO2 の排出量さえ削減できれば。なーっと、環境問題への愚痴もそこまでだび。最後はこっちの必殺技を食らってもらうび。私は大丈夫だが、このままでは善良な市民が営む旅館が焼肉店になってしまう。
しかし私はすでに投げられる部分の身は全て使ってしまっている。投げる部位ならまだあるじゃない。よく魚屋さんとかでも売ってるあれがまだ残ってるでしょ。まさか。何をこそこそ話しているべ。さっさと諦めておとなしく焼肉帝国の焼肉屋で働くべ。それはできない。ビビ、備長炭の力でパワーアップした渾身のカルビ攻撃を受けてまだ立ち上がるだと。母なる海の恵みと少女の知恵を得て、私は今新しい力を得た。新しい力？
食らえ、マグロマンの新必殺技。中落ち、中落ち、中落ち。ぐあ、ぐあ、バカだ。まさか中落ちだと。しかもセカミ部分からそぎ取った最高級の中落ち、その味は格別だ。確かにご飯が進みそうだび。さあ、それが分かったらおとなしく藤沢に帰るのだ。不本意だが、ここは一度撤退した方が良さそうだビだが、世界征服の野望はまだ諦めたわけではないビが逃げた。これでここにいるのは紳士のみとなったわけだ。いや、あんたも十分変質者なんだけどね。でも
すごいよ。あのカルビ将軍を追い返したんだもん。さすがはマグロマンなんだよ。フィッシュッシュッシュ、少女の応援があってこそだ。そして利発な少女よ、今回は君の助言にも助けられた。ありがとう。ご苦労様。うん、それでは君たちもマグロの乱獲にはくれぐれも気をつけるようにな。大丈夫、私たちにはどうにもできない問題だから。マグロマンもまた次の町を守ってくださいね。もちろんだ。ああ、それと残ったこの中落ちは君たちが美味しくいただいてくれ。ああ、安心のお昼12時以降に作りましたシールも貼っておいた。
ちゃんもきっと喜びます。食べるんだ、それ。こうして、今日もマグロマンの活躍により、焼肉帝国の野望は阻まれた。だが、この世にカルビ将軍がいる限り、本当の平和は訪れない。走れマグロマン、戦えマグロマン、この世に甲骨魚類の助けを求める声がある限り、攻撃の際に使用された魚と牛肉はスタッフが美味しくいただきました。決まりの文句も入って、今日も完璧な出来だったのよさ。私的には大満足な内容だったのよ。私も今日の展開には鳥肌が立ちました。
それで風見さん、初めてご覧になったマグロマンはいかがでしたか？私も気になっていたところなのよさ。毎回毎回実に見応えのある30分を提供してくれるのよさ。もし興味を持たれたようでしたら、こちらに今までの放送を取りだめた DVD がありますので、よろしければ。委員長ですから。
山崎にも来てくれないかな、マグロマン。そしたらサインをもらうの？そうだ！いつマグロマンが来てもいいように色紙とサインペンを買っておかなきゃいけないのよ。あれ？こんなところで何やってるの？あの子たちとテレビを見るなんて珍しいじゃん。
ふーん、なるほどね。ごめん、あんた唐突に何言ってるの？思考をね。あれあれ、ユージが私に頼み事なんて急にどうしたの？何がユージをそこまで駆り立てるのかが気になるけど、まあいっか。あんたが私に甘えてくれることってめったにないし、今日はお姉さんが愛情を込めてネギトロ丼を作ってあげましょう。
はい、もしもし。そうですか、今日。どうせ勝手に来て勝手に喋って勝手に帰るのでしょ。私には関係ありません。では。Thank you.
マグロマンキーホルダーシリーズナンバー14、港湾作業者 A。 大きなズタ袋を背負う姿のリアリティが実に見事な一品なのよさ。言わせておけばいい。嫉妬に狂う女につける薬はないさ。
兄ちゃんが言ってたことなのよさ。言葉遣いの原因を他人に転嫁しようと思ったら、とんだヤブヘビだったのよさ。もう口の利き方には気をつけた方がいいのよ。
わかるのよ。そうよね。ちょっと怖い。